オートサロンで衝撃のデビューを飾ったのがこのマシン、マルケンカラーの86だ。当然のことながらエンジンはドノーマル。結構やるじゃん86。この直後、怪しいガレージの中で生まれたばかりの86が丸裸にされて吊るされているとの情報を得た取材班は岡山へ。そこにいたのは日々の選手が狩る AE86 の B1 マシンはもちろん、スーパー GT の86も手掛けた男、モヒカン松岡だった。見た目はやばいが、もちろん中身は違います。いやもう本当に第一印象はすごいちゃんと作ってるなっていう、まあ、実際こう、まあ、打ち始めてるんですけど、パッと印象に付いたのはその B ピラーのこう剛性の高さですね。これがやっぱり相当ごつく作られてたりとか、あとまあここですよね、サンシェルの、はい、鉄板の性質がすごく特徴的な鉄板なんだろうなっていう。全然違うんですよ、穴が開かないですよ普通に。でドリルの刃がやっつけられるぐらい穴の開かない素材ですよね。この車に採用されているのは超高張力鋼板、組織の制御や合金の添加によって強度を高めたスチール系ハイテク素材。アルミを使うよりも軽量化できる上コストも安い。86と BRZ の骨格にはこの素材がふんだんに使われている。初めてですね、すごい。でも僕の印象の中ではこう、例えばこういうところの隙間というかね、その要はスポットの内代のこう隙間があるじゃないですか、ここの出来がなんていい車なんだろうと思いましたね。まあこういうフレーム部ものはこう途中プクプク浮かしてるんで、こういう中空の部分がいっぱいあるじゃないですか。だからこういうところも僕潰すんですよ。こう本来はここは完全に浮いててスポットも入ってない場所なんですけど、それは原動で叩いて潰してつなげていくんですけど、こういうとこじゃなくて、こういう本当にこのミッションのハウジングのこうつなぎ目とか、こういうつなぎ目ですよね。こういうところの鉄板の愛のいいこと、びっくりですね。これ作ってて何台でも作れるぞっていう感じです。作業の中で一番苦痛なんで、トンカチで潰して平らにするのが一番時間を食うというかですね。それがなくていいってなったら本当に僕楽というか、まあいい車だなって、そういうところでいい車だなって思っちゃいましたね。じゃあ例えば幅広タイヤ履いてでパワー上げちゃった時に大丈夫なのみたいなね。うわ、いっぱいありますね。例えばまずまあパッと見て感じたのは本当にサスペンションメンバーであったりとか、そのメンバー類、あとアーム類がやっぱりこう、これじゃあおそらく幅広タイヤにハイパワーだとドキッていうぐらい薄かったですね。逆に言うとそういう投げかけをしてくれてる車だとキャッチしてね、こここうするとこんなに良くなるよ的なヒントはいっぱいあるんで、まあメンバーだってリジットにすりゃいいってもんじゃないし、そのリジットでじゃあ通勤しろって言われたら苦痛かもしれないですけど、じゃあ本当に強化マウントであったりとかっていうのですごく良くなりそうな雰囲気がありますしね。買ったお客さんがチューニングできない部分はもうチューニングが必要ないぐらいの作りをしてるんで、そこが多分ね一番魅力的なんだと思うんですよね。いくらいい足つけて、いくらいろんなでかいエンジン積んでとかってやってもボディが足んねえよっていうんじゃ後から何もできなくなっちゃうじゃないですか。だからもうこの車は本当にボディはもうこのまんまで十分いろんなことを試して、受け止めるだけのボディであることは間違いないと思うんですよね。思った以上でしたね。そこは本当にドキドキしてた部分もありますし、もう印象としてはワクワクしましたね。まあ、やっぱりそのリアのダンパーがちょっと短いじゃないですか。本当はここをかさ上げしてやりたいんですけど、レギュレーションがこれの加工ができないんで、普
通に多分買って遊んでるお客さんとかでもそこはいろいろ工夫しなきゃいけないのかなって思います。